これ、生卵苦手なので半生とろ卵の冷凍月見うどんを作ります。今回の冷凍うどんは5食入り、レンジでの解凍時間3分30秒くらいのを使います。この100均電子レンジ調理器ご飯1合炊きがとっても便利。今回は2倍濃縮のを 40ml くらい使います。お湯を 180ml くらい沸かします。冷凍うどんをレンジで 600W2 分30秒半解凍します。解凍したうどんを容器に入れます。沸いたお湯を注ぎます。めんつゆ 40ml を注ぎます。卵を割り入れます。蓋をしてレンチン 600W で2分。お好みの卵固まり具合にしてね。2分30秒レンチンだとこれくらい。いいねしてね。